八王子警察署長人見恒代様よりお言葉をいただきます。よろしくお願いします。皆さんおはようございます。おはようございます。八王子警察署長でございます。交通安全はですね、やはり恒代に対する愛情、そしてまた相手に対する思いやりということであると思います。これからですね、八王子商工会議所会頭田辺隆一郎様、八王子市議会副議長荻田米蔵様、高尾警察署署長斉藤則孝様、八王子交通安全協会会長石川はじめ様、高尾交通安全協会会長小松雅美様、八王子消防署署長内山徹様、おめでとうございます。上銀山の地であります島根県からご来賓が見えております。島根県大田市市長竹越総一様、苫小牧市からおいでいただきました苫小牧市市長岩倉博文様、市長田村雄二様、日光市副市長湯沢光明様、小田原市副市長加部康彦様、小田原市観光協会会長鈴木千恵子様、はい、埼玉県寄居町からおいでいただきました寄居町副町長白川光様、寄居町観光協会会長湯本五郎様、八王子観光協会会長大串泰治様、また先ほど市長よりご紹介がありました今回のイチョウ祭りには台湾からお客様がお見えになっております。台中市で自動車関連会社を経営しております5人でございます。梁院英様、呉腕丈様、梁一君様、梁一君様、梁一君様、祭典委員会顧問山本元吉様、市長祭典委員会副会長佐藤佳代様、市長祭典委員会副会長八王子市学園都市文化ふれあい財団理事長三宅総統様、八王子市副市長田中雅美様、イチョウ祭りが最高だ。本日八王子市福島パレードの特別ゲストです。今ベリーダンサーとしてまたインストラクターとして、八王子そして多摩、日本中活躍されています、蓮華さんに参加していただきました。紹介します。蓮華さんです。オープンカー投票者の最後のご紹介になります。恒例となりました、今回のパレードにも八王子の芸妓衆においでいただいております。沖屋縁屋の窓川姉さんです。雪の園の小太郎姉さんです。同じく雪の園の初木姉さんです。恵比寿屋の彦姉さんです。ゼッケン1番つける柳田です。皆さん私は絶対に行かないようにしてください。それは最低限のルールで、さあよろしくお願いします。ありがとうございました。ようこそ元気な町、八王子へお越しいただきました。第32回の交通安全、
火災予防クラシカパレードにご参加いただきまして誠にありがとうございます。今回はですね、しますけれどもグリーンコングの消防車、それからはしご車も特別参加しております。ぜひともご覧いただきたいと思います。ここからスタートになりますので、先ほども先導車抜かないようにという話がありましたが、先導車だけではないですので、前の車は絶対に追い抜かないでください。